どうもベタです。今日はリクエスト会ということで心眼キーパー作っていきたいと思います。で、今日はこんな感じですね。富田美沙ちゃん LI で口原愛原田原くんとなっております。で、自分の理想としましては、それは愛原ではなく静森を入れたかったのですが、ちょっと静森の SRPSR が一向に弾けないので、自分は今回愛原で代用していきたいと思います。ではやっていきます。こちらモテモテ弾いてます。で、持ち込みの方はバードリーと招き猫となっております。ではやっていきましょう。どうしたかな、富田くんコーナー回避欲しいんだよな。まあ愛原のあれが来てないから富田くんでいきましょう。ああ、集中力か。まあいいですね。まあいいです。愛原、さっさと自己紹介来てほしいんだけどな。来た。まあ来てないけど、まあ愛原でいきましょう。来たってなんで言ったんだ、俺。寝ぼけてるな。よし。愛原、まあ愛原ですね。コーチいないし。最近自己紹介が愛原3番目の確率高いんですよね。自己紹介って、どういう順番で来るんですかね。ランダムですよね、やっぱり。ランダム。これで自己紹介の法則が分かったら結構すごいと思うんですよね。どうしようかな。ゴールキーパーコーチ。いくか。ゴールキーパーコーチですね。あー、来なかった。残念。それで愛原は嬉しいかな。愛原の告白間に合ってほしいな。これでいきまーす。愛原、いいですね。メンタルにいます。おー、いいですね。告白来ましたね。あと1回ですね。来てくれよ。七夕までには来てくれよ。さすがにこのターンに来てるから来てほしい。どうしよう。遊べないんだよな。遊べないから、ちょっとミサちゃんの評価がなかなか上がりにくいということもあり、ミサちゃん行きたいと思います。で、これは技術踏んでいきます。あ、ミサちゃん来た。ケーキ屋で行きましょう。で、メンタルと経験点ですね。精神と経験。ミサちゃん行きましょう。おぉ、ミサちゃん、今回はちゃんと評価上がってくれますね。あ、いいですね。技術44は結構ありがたいです。で、これ技術踏んでいきます。ミサちゃん、これ下、なかなか成功しないんですけどね。成功しない。コーチが来ない。ちょっとこれ遊べないから、まあ、いいです。休んでおきましょう。最初からそんなに切羽詰まってないので、最初は休みで。ハードリは使わない方向でいきます。あ、ミサちゃんが進んじゃったか。進んでほしくなかったんだけどな。まあ、コーチですね。コーチ、ロングスローはいらないよ。コーチいてね。いない。メンタルでいっか、みんないるし。これは田原くんに聞く。金徳1回目ですね。見合っては。ああ。コーチ、いた。セービングくん、まあ、コーチ。体力消費したくない。コーチですね。愛原告白。来ないか。残念。2回目来てしまった。チーム評価が落ちちゃったよ。それも嫌だな。いや、心眼ってやっぱディフェンス上げないといけないんですかね。コミットがあるからディフェンス先上げできないんですよね、なかなか。休まないわ。で、2タック1回来るだろう。20。まあ、スピードはいかないです。こんな感じでいきたいと思います。では行きましょう。
構まだ評価上がりきってないのか。ツータックいけるか、これちょっと踏んでおきましょう。評価上げたいので。コーチ、コーチ、コーチ、あ、いた。タワラ君の評価も上がるし、いいね。技術。これは、印象だっけ。で、ダブルタックとテクニック20、テクニック20上げれるでしょう。無茶はしてないから上げれるはず。で、ダブルタックこのいい。コーチですね。ナイスです。メンタルにいるのはナイスです。で、相原の告白そろそろ来てくれてもいいんじゃないの？そろそろいいんじゃないのかな。そろそろ告白来てほしいな。で、自分の心情はこれです。成功する気がしないんだよな。さっちゃん。コーチいないし、ダブルタックも来ないし。とりあえずコーチですね。コーチいた、コーチいた、コーチ、コーチ、コーチ。あー、井原が来ない。あー、来ちゃった。やってしまった。それでも成功した。ナイスです。ダブルタックじゃない。なので、コーチ行きまーす。いや、でも筋力やばくね？筋力やばいよな。イルワイレのちょっと評価、まあいいか。コーチ行きます。ボールキャッチ。ああ、いいですね。ナイスです。ナイスナイス。ナイスアイハラ。まあ、さすがに一番初めに来て、これが来なかったら辛いもん。まあでも、2タックが来るか来ないかちょっと不安なんだけど、すごい。で、ハイボールキャッチはさっと、抑えちゃいましょう。あと2回ですね。で、あ、来ないか。残念。コーチも来ない。コーチも来ないか。どうしよう。筋力が足らないぞ。エルアイレ君行くのもありだ。行こう。ミネ君ちょっとなんかくれない？あー、お前か。でも10くれだ。ナイスです。お互いきついようなんで、体力回復しましょう。おっち、あー、ダブルタック来ないか。ダブルタック来てほしかったな。筋力もちょっと足らないから、ちょっとタック踏んでおきましょう。コーチ来たいけど。これは、ハゲます。ダブルタック来てね、お願い。来ない。やばいな。コーチ踏もうか。コーチ踏もうか。筋力もやばいんだよな。でも、ダブルタック来たらさすがに筋力は足りるはず。足りると信じている。コーチ行きましょう。これはやってみるで、フィジカルのコツ来なかったか。まあでも筋力もらえるので、まあいいでしょう。で、ダブルタックが来てくれないと困る。かなり困る。1?お、来た？来たー、ラッキー。よかったー。かけたからな。よかったよかった。助かったー。ナイスです。しかも、敏捷結構くれる。ナイスです。あー、終わっちゃった。これ多分無理だ。お、やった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 、成功したぜ。いい感じです、心眼。やっと終われる？もうテイク10以上取ってるからな、これ。やっとなんですよね。かなりやっと感が出てて。で、ハイボールキャッチ行きましょうか。ポーチ追っておきます。お、おっち。いいんだよ。なんか取るか。ハイボールキャッチ。いいっすね。なかなかいい感じに。よかった、心眼成功してくれた。なんか心眼ディフェンス上げてないと成功しないイメージがあって。よかったー、ラッキー。ラッキーとか、うん、よかったー。語彙力低いな、俺。やばいやばい。やばいやばいっていうのがやばい。キック30上げましょう。オフェンスはちょっと無理ですね。勇気はないです。
手瓶賞は相原だけで、七夕競歩式でも330は稼げるので、450ぐらいですかね。で、メンタルは60、60、60、30、30、いや、50、150、うん、180。ってことなので、まあ、250行きましょうか。で、ゴールキーパー3回とメンタル1回。で、ディフェンス2回ぐらい振るかな。さあ、これで行きましょう。ここは成功させないと、コミットがちょっと実績が足らないんだよね。はい、何が来る？何が来る？おー、まあまあまあ、いいっすよ。いいっすよ。競合しなかったらいいっすよ。で、遊ばないはしてないし、コーチ行っておきましょう。ハイボールキャッチ。これでハイボールキャッチ終わりかな。アイリク。体力回復したからディフェンスでも行きたいけど、キック上げれるだけ上げておきましょう。もう、もしかしたら口原がキックの依存っていう可能性があるって受けておきましょう。で、メンタルディフェンスコーチ。さあ、どれ行く？ディフェンス。あ、メンタル行きたいですね。メンタルとプラスコーチで。で、コーチ何もらえばいいですかね。何もらえばいい？集中力、ハイボールキャッチ終わってます。セービング1回もらっておきましょうか。もしかしたら俵くんがセービング3くれるので、そこで潰せるように。お、いいですね。これは、このタイミングで来てくれるのはいいです。ちょっともったいなかったので、はい、ほのかや。さあ、イベント進んでね、ちゃんと。まあ、進むだろうと思うけど、まあ、一応、願掛けということで。ディフェンス2回。どうしようかな。相原のデート行っちゃう？行っちゃってもいいんだよな。ディフェンス2回踏むっつって、ワンタックだから、そんなに、まあ、ツータック狙いの最後の方にちょっと、ドボドッと行く感じで、さっき相原行きましょう。相原は今回のセクションで終わらせる予定に自分はして、コミット組んでますので、終わらせないとも、あー、来るか、成功してくれ、お願い。あー、おー、成功した、ラッキー。いいね、いいですね。お、これ、金徳結構成功してません？もうすでに3つぐらい取れてるのか。いいですね。あと取れてないのは、相原と、エルアイリ君と、ミサちゃんか。ミサちゃんが残ってるか、ミサちゃん怖いんだよな。行きましょう。キックが、あ、口原くん終わってないの。口原くん終わってないよな。終わってない。あ、あれ、え、ミサちゃん終わってるやん。あ、ミサちゃん終わったのか。ラッキー、ミサちゃん終わってる。口原はキック依存の可能性があるが、キック上げといて、これいいですね。で、どうするか。相原行くか。まあ、バードにも少し残ってるから、相原の、ここでディフェンス位置を踏んどいてもいいんですが、相原行っておきましょうか。技術、60、大きいんですよね。で、あ、いない。いないか。いないか。いないなら相原進めるか。そうだな。でも、コーチ1回踏んどきたいですね。はい、行けよ。あー、マジか。そう来る。そう来ちゃう。そう来ちゃうか。どうすっか。そう来ちゃう。まあ、相原行きましょう。とりあえず相原は終わらせないといけないので、相原。俺なら大丈夫だよ。ワイレ君、これ1回目か。1回目だな。で、ディフェンス。そろそろディフェンスも踏まないとまずいかな。ですね。そろそろ踏まないと、2回踏まないといけないので、行っておきましょうか。ちょっと便乗足らないし、行っておきましょう。タックのうちに。内原君、余ったれるな。
どうしようかな。これ経験点結構下くれるんですよね。いいか、下で経験点もらいましょう。グダグダになるけど。相原行きます。うん、いいよ。パラデート来てない。さっき、本当にパラデート4連発来たんで、まあ、だいぶしましたけど。お成功してくれ、お願い。ああ、失敗しちゃった。まあ、しょうがないですね。で、これは、須田子。まあ、失敗しちゃったな。しょうがない。え、でもこれ、休まない、してないから、もう結構、イベントを立て込んできちゃったんで、休んじゃいましょうか。休んじゃいましょう。ほい。で、ディフェンスを踏むか踏まないかなんですけど、どうしようかな。さっきコーチ行っちゃう。コーチ行っちゃう。ちょっと道原くん失敗したのも残念だったけども、セービング5、ハイボールキャッチ5、集中力5、低弾道バントキックですね。低弾道バントキック行きましょう。これは、ちょっと腹減ったって。上でもよかったんですけどね、まあ、次ディフェンス見たかったんで。お、いいです、いいです。で、これは低弾道バントキックかコーナー回避。できればコーナー回避が欲しいな。コーナー回避ください。あー、しょうがない。で、相原あと1回。おー、これは行きたいな。行きたいですね。アイテム使っちゃおうか、気がするの嫌だし。で、相原。相原じゃない。これ行くんですけども、ちょっと能力振っておきましょうか。ディフェンスも40にしといて、テクも、まあ中途半端でもこういう感じにして、スタミナはもうちょっといけるなぁ。いや、でも、40にしとこう。まあ、これで行きましょうか。まあ、それ以外も触れるけど、まあいい。はい。男失敗したのが痛いですね。まあ、成功しにくいやつなんで、いいです。あとは、エルアイレ君、成功はしてほしいな。できれば。金中で、お、結構経験点出ますね。まあ、歴の力もありますが。最終経験点7000は行きたいですね、できれば。まあ、ひとまた、試合経験点1ってことなんで、そこまでいかないかもしれませんが。まあ、いったらラッキーです。で、テクニックは2上げたい。できれば。で、ディフェンスは30はいくでしょう。で、どうしようか、これ。試合経験点132。で、あと20上がるとこれでいくとして、2タック狙う？狙ってもいいけどさ。2回ぐらい行っとこう。2タックはちょっと怖いっすね。怖いな。さすがに、このデッキで2タック引けるっていうのはなかなか難しいので、2タックは追わないで行きます。怖いんで。セービング行っちゃったらいいっすね。はい。これで行きましょう。これで行きましょうか。休まない、行ける？休まないで、今体力。いくつ？これで体力、あ、体力満タンですね。考え直す。で、オフェンスは振らない。で、データのパッドキック振らない。振らないですね。あ、振らないですね。休まないでいいか。で、これはちょっといかない。これでいきます。あとはエルアイレクが、やってくれればいいけど。あれ、コーチングって来てましたっけ？コーチングは来てましたっけ？最終的に、あ、まだ無理か。筋力もうちょっとあれば、8時まで行けますね。コーチングは来てない。キャプテンシーも来てない。行っちゃっていいか。さて、行きましょう。まあ、技術でいいよ。技術40。まあ、キャプテンシーが一番いらんのを引いちゃったな。心配する。
どうする愛原。あ、ミスった。バカじゃん俺。臨床150、精神150なわけがない。いやー、300ぐらいいけたのにな。バカだわ。やっちゃった。やっちゃったよー。まあいい。まあいいや。空中戦、いいですね。で、あとは LY で君が来れば。って感じですが。ですか。もう一回しょ。で、筋力もうちょいでいきますね。コーチか、飛びたくんか。飛びたくん行きましょう。コーチ追わないとな。コーチ追わないとな。コーチ、コーチ、追っちゃう？追っちゃっていい？追っちゃって。え？で、あと、低弾道パントキック。低弾道パントキック。セービングチューブ。これ一応初だし使っておきましょう。低弾道バントキックで、これは技術か。来ましたね。成功してね、成功してね。あ、失敗した。行きましょうか。診断成功してるし。休まないか。休まないだから、ゴールキーパーの特訓しておきましょう。で、低弾道パントキック。おー、いいですね。狙ってた通り来ました。体力回復。で、ダブルタックは来ないから、まあ、コーチ追うか、相原追うか。コーチ追うか、相原追うか。どうしようかな。迷いどころですね。コーチョいいけど、ちょっと診断振っちゃおう。コーチ、コーチかな。コーチか。エダンのバンドキック、おさい。あざす。で、で、ポチない、ないから、普通にデートしちゃいましょうか、デート。はい、感想を。事務所のセキュリティセンター、あ、聞き察知取れてないですね。まあ、できれば狙っていきたいですね、これから。これ出るとちょっとこうビクッとしちゃうんですよ。全然大丈夫なんですけど。あとは経験点だけなので、ちょっともったいないことしたなぁ。なので、あとは、低弾道バントキック位置振っていきたいと思います。こっち。低弾道バントキック。よし。いけるでしょう。いけるでしょう。で、これは、ちょっとでも立て上がるように振っておきましょうか。ちょっといいでしょ、ここか。そうだね。よし。じゃあ、これでいきたいと思います。カットを挟みます。はい。まさかまさかのオンゴールをしてしまって、これ満点ですよね、多分。アタライが急に、俺が操作したんですけど、バックパスしたら、シュート性のバックパスを打ってきて、まさかまさかのゴールが入ってしまうという。まあ、満点取れただろうから、まあいいか。多分満点なのかな。で、これ、まあ4000か。まあ、どうすか。体力回復しておきましょうか。もうイベント的には何も残っていないはずなので、ここで能力ぶりですね。
で、キックを上げておきましょう。で、スタミナちょっと足らなかったので C で。70にするか。そうっすね。行きましょう。印象が余っちゃった。落ちた。まあいいでしょう。まあ。精神がちょっと足らないな。でもちょっとコツ取りまくっちゃうので、シュートはいらない、俺たちもいらない、カバーリングは取っておく、袋を磨いて、背重視なんていらないから、オフェンススピード上げる？と思います。いきます。進捗2個失敗か。まあ、もちもちですね。はい、筋力はいらない。筋力はいらないから、決起会やってみよう。決起会はまあいい。行きます。体力回復できたできましたよね。休むのはちょっともったいなかったんで、1回でいいでしょう。で、これでお祝いでのことはいらない。リサちゃん行きましょうか。ちょっと必要なのは技術、そんなに必要じゃないんですよね。コーナー回避で技術は必要か。はい、技術いきましょうかね。まあ、怪我しにくさとかとっても良かったんですが、まあ、これなんだっけ、久しぶりだな。久しくミサちゃんを使ってないからな。なんか体力回復ありましたっけ、確かね。ミサちゃん。相手でもない。あ、ディフェンスじゃない、テクニック。メリーハッピー。体力、技術、印象、精神。あ、チームの能力上げたい、チームのやる気上げたいな。上げたいので、サンタのコスプレか料理の手伝い。あ、サンタのコスプレしますか。で、いただきましょうか。次もしダブルタックが来たら賭けで踏むのもありです。まあシングルなら踏むのもないです。で、入れるものは踏んでおきましょうかね。メンタルが足らない。はい、では行きたいと思います。カッター挟みます。はい、終わりましたね。あとはどうしようかというところですが、もうこれはメンタルでいいかな。印象が余りまくったな。まあしょうがないか。本当に余ったな。さあ、どうする。守護神つけて、シャットアウトつけて。メンタル足りる？本当にこれ。足りない気がする。いない気がする。やばいねこれ。はい、カット挟みまーす。
はい、無事無失点で満点もらえたと思います。あとは査定ぶりですね。さあどうなるかな。あ、ミスった B 賞が13ターン、オーバーしちゃいましたね。しょうがないっちゃしょうがないのか、ちょっと残念です。7000いけなかったですね。印象余るな、やっぱり。印象が余りすぎてますね。どうしようかな。そのものがないんですよね、印象。急出場でも出ても、筋力が余ってないんで、スピードに振るってこともできないんですよ。ちょっと失敗しましたね、これは。どうする、ただ余りですね。どうしよう。20。もうしょうがないです。もうこれ以上振るものがないので。行きましょうか。ファーストウォール査定なかった気がする。そうですね、これできます。ちょっと残念な結果になりましたが、あ、診断ゴールキーパーはこんな感じなのかなと思っております。では SS はいったかな。SS は欲しい。まあ金徳2個取れて、もうちょっと敏捷の派遣ところとか、敏捷踏まないところで踏んじゃったところもありますので、うまいこと考えれば、SSS、天才使って SSS いけるのではないでしょうか。では今日はこの辺で終わらせていただきます。どうも、メタでした。また見てください。お願いします。